3000人が詰めかけたホーム等々力アリーナ。昨シーズン王者の NEC レッドロケッツはデンソーエアリービーズと対戦しました。 NEC は日本代表のミドルブロッカー山田二千華が2本のブロックを決めるなど6連続得点で抜け出し第1セットを先取します。しかし続く第2セットは相手の反撃に遭い序盤から連続失点、2度同点に追いつきますがこのセットを落とします。ホームで負けられない NEC は第3セット、流れを作ったのはタイ代表の新加入アチャラポーンコンヨット。強烈なスパイクなどチーム最多の17得点を決め、セットカウントは2対1に。そして第4セット、最後は日本代表エース古賀紗理那のスパイクが決まり試合終了。連覇へ向け NEC が開幕白星スタートです。少しずつこうシーズン通しながら成長していければいいなと思っているので、最後は一番うちが完成度高かったよねっていうチームになれるようにチームみんなでやっていきたいなと思います。